はい、こんにちは。これは高級竹工芸品と言いまして、元はこのように高級の竹を使った、工芸品なんですね。で、こちらを見て、いただきますと、このように、こうやってね、紙じゃないや、ビニールでこう覆いかぶさっていますけども、このようなものになっております。で、これは、茶器ですね。お茶を、立てて飲む、ものでございます。で、そういったお茶を立てて飲むものとして、あるというものでね。ある意味、ちょっと先ほど紹介したこう茶碗蒸しがここにありますけども、この茶碗蒸しとしてだけじゃなく、ある意味、こういうお茶を立ててお茶をお作りになりましたら、こうやった茶碗蒸しを同時に買っていただいて、で、それであえてそういうお茶を入れて飲むというのもまた面白いかもしれませんね。そしたらまた日本というものをより一層こう感じさせていただけるんじゃないかなと思います。これはもう当たり前な話かもしれないけど、日本にしか買えないです。海外に行ってこれを買いましょうと思って、例えばフランスやイタリアに行ってね、フランス、イタリア、イギリス、そういった国に行って、じゃあこの竹の製品のものを買いたいんですけどって言ったら、ノー、買えませんみたいな。なんでですかって聞いたら、それは日本にしかないからですっていうわけですよ。で、ほら、日本からお取り寄せしますなと、向こうからしたら送料がすごい高くつくじゃん、つくじゃないですか。だから、それいったものを買うためには、結局わざわざ日本に海外旅行に行く、あるいは日本に働きに行った時でしか買えないんです。だから、ある意味そういった人たちのもとに手に渡っていただければ、こんな嬉しいことはある意味ないわけですね。で、こういうふうに、竹の、だからこれは日本人の方ももちろんお勧めしたいんですが、こうやって竹を作ってるっていうのは、非常にある意味簡単のように見えて、実は難しいんですよね。こうやって竹を、網を、こう一つ一つ職人さんがこう編み込んでってね、で、こうやって模様をつけるわけですよ。こうやって模様をつけるってのは、これはある意味職人魂がないとこういったことはできません。これロボットが作りましたって言ったらね、できないですよ。ロボットなんかにこんな作り方できるわけないんですよ。これは職人が、作るからできるんです。ロボットが作りましたって言ってもね、全然気持ちも何も伝わってこないですからね。ああ、そうですかって、これで終わってしまいますからね。ロボットが作ったものは気持ちが伝わらない。だけども、こういうふうな職人さんが作ったものに関しては気持ちが十分に伝わるんですね。で、これで、これはお茶を多分立てたり、あんまりお茶帰ってるで行ったことないから分かんないけども、これおそらくお茶のやつをこうかき回したりするやつの道具か、あるいは、お茶菓子ですね。食べるやつのフォークみたいな、そんな感じなんではないかなと思うんですけども、これらも、なかなか見ないですよね。こうやって竹かごでお茶を楽しむと。竹かごじゃない、竹の製品でお茶を楽しむというのも、なかなか日本人らしいところでいいですね。こういう発想がある日本人には、あるんですよ。竹っていうのは日本の竹ってのはそこに優れてるらしいんですね。で、非常に丈夫らしいんです。だから昔、エリソンっつって有名な発明王がいましたけど、あの人が、日本の竹のフィラメントっていう、日本の竹を使ってね、電気をこう長持ちさせるために、その日本の竹が必要なんだと、って言って、京都まで行って、で、京都の日本の竹を取り寄せたということがありましたからね。今となってはね、LED とかっていう時代になりまして、もっと長持ちする電球が作るようになりましたけども、当時はそういったアメリカの方が好む、これは素晴らしいっていうほど、やっぱりすごいものなんですね。で、こういった竹かごっていうのは、竹かごじゃない、こうやって竹の製品っていうのは、使えば使うほど色味が増してきて、色がだんだんこう茶色になってきて、茶色から黒くなってくるんですね。で、黒くなってくると、またそれがまたいい味を出してきて、こう時代をこう感じさせてくれるというものです。これこそ日本人だなと思うし、日本の和というものをある意味こう感じさせる。やっぱこう落ち着いたデザインというかね、美しくていて、美しさの中に気品があり、そして落ち着いている、こういう三拍子揃っていいものってのは素晴らしいものですね。今はなんかね、今のものってなんかただ単にさ、
もうオラオラ感が出てるじゃないですか。で、オラオラ感が出てるものを作ったって、まあそれはね、ムムッとするものしかないわけですよね。でもその昔のこういったものっていうのは、もうオラオラ感なんかないわけですよ。気品があって、上品であり、気品があって上品の中に優しさがこもっている、ものづくり、こういったものが今の日本人が作ってるものってのは、こういったものが少なくなってしまいましたね。気品があって上品で優しさがあって、そういったものを楽しませてくれる、こういったものづくりが今ないんですよ、日本には。残念でなりませんね。昔はこういったものをこう作れたわけですから。だからこれはもともとは高級の竹製品ですから、まあ新品で買えばおそらく4000円、5000円はするかもしれないですね。まあ安くても3000円ぐらいなかもしれない。まあ元はいくらなのか、これはちょっと元の値段がちょっと私の調べではちょっと分からなくて申し訳ないんですが、ただ高級竹を使ってるだけあって、高級と名乗ってるだけあって、やっぱ高いと思います。こういったものは偽物とか、そういったものはある意味ないですからね。壺だとか絵画ってのはね、怪しいもんが中に入ってますけども、こういったもので偽物ってのはないです。これで高級竹ですよっつって、偽物竹ですたなんて壺があって、それ使ったらすぐバレちゃって怒られますからね。でもこれは偽物でも何でもない、当時物の竹を使ってるというもので、嘘偽りがないものだと思いますね。で、こういった裏を、もとも、高級竹合芸品っていうのがなかなかいいですね。この緑のね、白で書かれてあって、こういううちのやつは高級品ですよっていうようなね、まあこういったところが非常に素晴らしいなと思います。ご検討よろしくお願いします。